こんばんは、春風旅行者の佐藤でございます。今回ご紹介するのはですね、今回はオランダです。オランダのですね、ミシュランの星を持っている風車レストラン、なんじゃそれやってる感じがありますけれども、こういう風車レストランというのがオランダにあって、このレストランですね、まあ、あの観光で行かれる方あんまり行かないかもしれないですけども、結構現地では有名なレストラン、なんて言ってもミシュランの星を持ってますからね。それがですね、デイヨン・ディッカートというですね、まあ、レストランなんです。これ見た目、上に風車がありますよね。あのパリのムーランルージュと同じかって違います。そういうんじゃない、あれはわざわざ作ったものですけれども、これはですね、もともとその昔ここが製粉所だった、まあ、あの風車でこう臼を回して粉を引くわけですけれども、そこの、まあ、中をですね、建物はそのままで中をレストランに改装して、まあ、こんな感じですね。これホームページなんですけれども、まあ、レストランにしたという、まあ、そういうレストランですね。まあ、ヨーロッパの場合、スタッフの方がユニフォームを着ているというのは大体ちょっといいレストランなことが多いんですよね。で、これもでこのレストランもですね、ご多忙に漏れずミシュラン、まあ、一つ星なんですけどね、星を持っているというそういうレストランなんですね。で、このレストラン一体どこにあるのかというとですね、まあ、ここにあるのがアムステルダムのこの上の方の赤い星が中央駅だと思ってください。ちょうどあの運がこうぐるぐる回ってますよね。で、ずっと南の方に行ったところにあるのがそのレストラン、まあ、風車レストランですね。そしてこちら側にあるこの南、下の方にある赤い星は空港ですね、スキポール空港です。まあ、アムステルダムの場合はですね、街があんまり大きくなくて、まあ、空港から街までもそんなに時間かからないので、まあ、30分から40分ぐらいですかね、車で。ですから、まあ、ここも同じですね。まあ、タクシーで行かれとかですね、まあ、アムステルダムなので時間があれば自転車でも行けると思いますけれども、まあ、そんな風な感じでですね、市内をちょっと外れているところですね。この辺り実はですね、日本人の駐在員の方が、まあ、結構住んでらっしゃるような、まあ、いい場所なんですよね。まあ、そこにあるのがこの風車レストランということなんですね。でですね、まあ、そういうことなので、このレストランプライベートダイニングっていうのがあるんですよ。まあ、日本風に言うといわゆる貸し切りなんですけども、ちょっと違うんですね。例えば日本でも今個室のレストランって結構多いじゃないですか。そこの個室を借り切るとかいうのは、これはもう個室でもなくて別に普通に個室でご飯食べるということですし、じゃあそのレストラン全体を貸し切るのか、それともちょっと違う。これですね、あの最初にこうご覧いただいたように、風車の下の部分っていうのがレストランなんですけども、この2階部分、つまり風車のこう丸いような胴体があるところですね、ここがですね、そのいわゆるプライベートダイニングになっていて、32人までかな、人数が入って貸し切れる、まあ、これちょっと写真なんですけどね、そんな風になっているんです。どういう時に使うのっていうんですけど、まあ、向こうの人たちはですね、まあ、ちょっとしたなんかの会合なんかに使うんですけれども、日本から行かれる場合はですね、あのビジネスで団体で行かれる方、例えば20人30人で例えば現地の国際会議に参加されたり、日本一に行かれたり、また取引のためにですね、こういろいろたくさんの人数で行かれたり、もしくはのマイスっていうんですけれども、まあ、そういったまあ、ミーティングとかインセンティブとかいろいろあるんですが、そういったもので行かれるような方が、まあ、お仕事終わったのでちょっとみんなで打ち上げしようかとかですね、もしくはちょっとビジネスミーティングも兼ねて、まあ、ちょっとディナーも取りながらちょっと細かい話もしようか、他の人がいないところで、他の人が入らないようなところでそういう話をしようかという、当然お仕事の場合になりますので、まあ、そこでですね、まあ、20人30人であればこういうところでプライベートダイニングというところで、まあ、やるという感じなんですね。まあ、日本からもですね、今はちょっとあんまりないかもしれませんけども、ちょっと前、まあ、5、6年前ですかね、ミシュランを食べに行くツアーというのが結構あったんですよ。で、そこで、まあ、団体で10人ぐらいですね、添乗員さんなんかも一緒に行くことがあるんで、ひょっとしたらそのうちの添乗員さんはここで召し上がられたことがあるかもしれないですね。まあ、ミシュランの星付きなので味は、まあ、一応保証付きという感じですね。この風車レストラン、デイヨン・ディッカートですけれども、先ほど申しましたようにアムステルダム中心部から、まあ30分から40分ぐらい、そしてこのちょうど風車がありますよね。で、そのこう細長いこういうふうに筒状になっているところの下の方がちょうど2階部分というふうになるので、そこで先ほどのプライベートダイニングっていうのが、まあ、行われる、まあ、階段で上がっていくしかないんですけどね、エレベーターもエスカレーターもないですから、まあ、そんなふうにですね、観光のお客様としてはだいたいアムステルダム中心部から30分も南へ行くとなると、やっぱりもうスキポール空港に行くぐらいしかないので、あんまり行かれることはないと思うのですが、ただ現地では結構有名な
知る人ぞ知るということではなくてちょっと有名なんですけども、日本ではあまり紹介されてないかもしれないですよね。まあ、このディオン・ディクターとフィッシャーレストランなんですけども、まあ、今ですねヨーロッパどんどん規制が緩和されて、全く何にもないという国も出てきてますので、まあ、アムステルダムオランダもですねそのうち、まあ、自由に渡航ができるようになった時にですね一度この、フィッシャーレストランですね多分予約した方がいいと思います。まあ、ミシュラン系のレストランで大体予約した方がいいので、予約をされて、行かれてですね、まあ、ディナーをこうちょっと召し上がりになってみると、まあ、そんな風なですねこうニューノーマルとは思いませんけれども、あのこの素敵なオランダの素敵なレストランをですねご堪能されてみてはいかがでしょうか。それではチャンネル登録お願いいたします。ありがとうございました。